山に捧げる舞で幕を開けた道の奥の芸術祭、山形ビエンナーレ。アートや写真、ファッション、音楽などさまざまな分野から山形にゆかりある芸術家たちが参加しています。会場は東北地方の山形県山形市です。周囲を山に囲まれた自然豊かな町です。芸術祭のテーマは山を開く。そこには山形への旅の入り口を開くことと、東北地方を襲った大震災以降の未来を開く意味が込められています。この門のオブジェは、山形出身の芸術家が山への旅が始まることをイメージして制作しました。震災を経験した福島県の子どもたちを招き、誰も見たことのない山の神様という趣旨で作品を作ってもらいました。和紙や炭など伝統的な技法を使って描かれた巨大な絵画、自然を題材にしています。山を登り、山の魅力を体感するイベントも行われています。案内するのは、山を拠点にものづくりをする芸術家です。この芸術祭はアーティストと市民が一緒になって、こうその可能性をこう考えたり探ったり、みんなで新しい東北を作っていく、そういうなんかこう芸術祭に育てていきたいなというふうに思っています。山形県の隣、秋田県では大館北秋田芸術祭が開催されました。アートの力で芸術祭にも地域が発展していくことを目指しています。トンネルを利用したユニークなオープニングイベントです。芸術祭の中心は大町商店街です。そこで日本で有名な漫画の原画や小さなおもちゃを組み合わせて作られたオブジェ、光の中でビー玉を動かす作品、町の建物を立体で表現した作品、絵画などバラエティに富んだ展示が行われています。地元の高校生700人が芸術家と一緒に作り上げた一文字、この言葉は方言で前向きに生きるという意味が込められています。品質の良さで有名な秋田杉を使い、土地の人々の力を借りて森の中に作られた船、これからずっと人々の集いの場となるようにと作られました。震災の後、何か安らぎになるようなものとか活気づけられるものとしてアートっていうものを考えて続けていけたらとは思っております。東北地方で開催された2つの芸術祭、芸術の力が人々をつなぎ活力を生み、地域の未来を開こうとしています。